大オオウロコニシキヘビ属は、ハチュ有コユーリンモクニシキヘビ科に属する属。模式種はズグロニシキヘビ。オーストラリア湖有属最大種はズグロニシキヘビだが、西とも最大で300センチメートルほどにはなるとされる。体色は単光色で不規則な反紋が入る。頭部のウロコは大型で、赤外線感知機関を持たず、原始的なニシキヘビと考えられている。砂漠や荒れ地、 サバンナ等に生息する。夜行性で、昼間は他の動物が掘った穴や茂みに隠れて休む。食生は動物食で、爬虫類、鳥類、小型哺乳類等を食べる。ピット期間がないこともあってか、主に変音動物である爬虫類を食べる。繁殖形態は乱生。開拓による生息地の減少により、生息数は減少している。 ペットとして飼育されることもあり、日本にも輸入されている。本種の生息地であるオーストラリアは国内に生息する野生動物の輸出を禁止しているため、過去に研究用や動物園での展示用に輸出された個体からの繁殖個体のみが流通する。そのため、繁殖個体のみが流通し、極めて高価である。動物愛護法の改正により、2007年現在、 本属の構成種を飼育することに対しての法規制はない。野生では主に爬虫類を食べるが、飼育下では大抵の場合マウスに餌付くことが多い。しかし飼育下でも爬虫類しか食べようとしない個体も稀にいる。ありがとうございます。